せつなで、こう、ちょっと始めてまだ、ログインして4日目なんですけど、ちょうど新車、素人なんですけど、ちょっと今日は、ガチャを引いてみたいと思います。142なんで、5回、シングル5回か6回、ちょっと単発で、ビルさんを欲しいので狙ってみようと思います。奇跡を起これ。じゃあ、1回目。とりあえず金ぐらいが出てくれないとね、もうその時点で終わり。お、ルーントレインの素晴らしさをお教えしますね。これはいいキャラなんですかな。ちょっと、ほんと初心者で始めたばっかりなんで、サクサクちょっと回していきます。とりあえず、金まで来ないと、お目当てが縄張りは荒らすなよ。出ないですね。10年の方がね、楽しいんですけど、ちょっと課金しないので、すぐガチャを引いてしまうんで、ジェールがあんまたまらないんですけど、たくさん遊ぼう。あと2回、奇跡は起こるか。奇跡を、起こらない。ラスト、来てくれ。お目当てが出ると嬉しい。お、来たーすごくないですか？ 6 回目。6回目のミラクルで、まさかの、欲しいキャラ